おーい、アルバイトくん、休憩にしよう。熱いお茶でも飲んでくれー。ついでにそこにある、高級和菓子も持ってきてくれないか。邪魔するぞ。やっぱりそっちのうまい棒を持ってきておくれ。これは殿様、いらっしゃいませ。どうなさりましたか？この際、うまい棒になったことは、商人の経済状況ということに、しておくぞ。少し大きなクッカーが欲しくてな。スタッキングできて、使いやすいサイズの、アルミクッカーはないかの？どんなことをされるのですか？今度仲良し家臣の皆様と、3人でデイキャンプに行くことになってな。カレーを作りたいのだが、ちょうど良いサイズがなくてな。何かないものかと遊びに来たんじゃ。なるほど。そういうことであれば、ダグの焚き火缶はいかがでしょう？ダグの焚き火缶？どういったものだ？ダグの焚き火缶は、S、M、L の2種類からなり、S と M、M と L と、いったように2種類でも購入できます。アキンドが持っているのは、S と M のセットですが、S がお米2合炊くのに、M が3合炊くのに、ちょうど良いサイズとなっています。少し大きめのクッカーなの。しかしこれなら、人数に合わせて使い分けられそうや。また、焚き火缶は、鍋部分とフライパン部分に、分かれるようになっており、蓋が鍋の内部にはまり込むタイプです。なのでお米を炊く時の、水分が出ている様子は分かりやすいです。しかし、フライパンとして使う時のハンドルは、蓋に合わせてカーブを描いていまして、平らな部分で水平に置くことができなので、カップとして使用する際には、注意が必要です。ただフライパンとして使用した後、テーブルなどに置いた時には、接地面が少ないので、汚れる危険が少なくなります。そのあたりは一長一短といったところか。しかしこの焚き火缶を進めてくるのは、別に理由があるのであろう？その通りでございます。焚き火缶には、ツルがついているので、流木などをハンガーにして、吊るして調理することができます。これが、ザ・キャンプ、といった雰囲気で人気があります。確かに、これはキャンプのイメージにぴったりだの。家臣の皆様も、喜びそうや。価格もセットで2000円から3000円と、お求めやすい価格なので、焚き火が好きな方は、一度は検討したことがあるんじゃないかというくらい、人気なクッカーです。詳しいレビューは、概要欄に貼っていますので、参考にしていただければ幸いです。このビジュアル、気に入ったぞ。これは家臣の皆様も、喜ぶぞ。楽しみだな。ではお題は、ここに置いておくぞ。ありがとうございます。しかし殿様、先ほど家臣の皆様が来られて、これは友が気に入るはずだから、お代は友が後ほど払うであろう。と言って、すでにクッカーを、持って行かれております。なんと、すでに持ち帰ったやと。先を越されてたか。許せぬ。ではアキンド、また来るぞ。こらー、家臣の皆様ー、どこやー。